はい、こんにちは。今日は九州大学の2021年今年出題された問題の大問3を見ていきたいと思います。問題はこちらです。座標平面上の XY について次の条件を考えると。条件、すべての実数 T に対して Y 小なりイコール E の T 乗マイナス XT が成立すると。で、ただし、まあ、これを使っても良いよということですね。で、括弧1は、これを満たす点 XY 全体の集合を図してよと。括弧2は、この条件を満たす点 XY のうち、X が1以上、かつ Y が0以上を満たすものの全体の集合を S とすると。S を X 軸の周りに1回転させてできる立体の体積を求めようといった問題ですね。まあ、とりあえず括弧1をやっていきましょう。まずこの条件を整理していきましょうということですね。これは、まあ、まずこの右辺を FT と置きましょうか。すべての実数 t に対してこれが成立するってことなんで、まあ、ft イコール e の t 乗マイナス xt と置いてあげて、これのグラフを考えていきましょう。これ微分すると e の t 乗マイナス x ですね。で、これの増減を考えたいんですが、これまず x が負であれば、つまり x が0以下ですね。0以下であれば、これはここが正になりますね。0以上になるので、f't は正になりますよね。常に正ということで単調増加だということになります。で、逆に x が正ですね、 x が正であれば、これ e の t 乗マイナス x イコール0になるところがあって、つまりこれが0になるときを考えると、つまりこれがイコール x になるときということで、これログを取ると t イコールログ x ですね。 t イコールログ x のときにこれが0になるよと、 f't が0になるよということで、増減表を考えていきましょうと。t、f't、ft と置いて、t がログ x のときに、ここは f't は0になるよと。で、ログ x より t が大きくなれば、これプラスですね。で、マイナスからプラスに変わるよと。で、ここのときが、こう、最小値になりますよってことですね。で、あとは、この2つに場合分けして考えていきましょうと。で、x が0以下の時には、これは単調増加。こっちの場合は単調増加ですので、単調増加で、じゃあ x を、t をマイナス無限大にした時を考えましょう。t をマイナス無限大にすると、どこに行くのかと。で、単調増加ですので、こう上がっていくわけなんですが、マイナス無限大にした時にどこまで行くのかというのを見たいわけですね。マイナス無限大にすると、e の t 乗マイナス xt なんですが、これは、もしこれ x が0であれば、ここが0になっちゃうので、ここが0になって e の t 乗になりますね。x が0であれば e の t 乗になるから、これマイナス無限大したとき0になりますね。ということで、リミットの t をマイナス無限大にしたときの ft っていうのは、これは0ですよと。x が0のときは。で、x が負のときは、今 x が0以下を考えているんですが、x が0のときは0。x が負のときは、t をマイナス無限大に近づけた時の ft っていうのは、これのマイナス xt ですので、x が今負ですので、ここが正になりますね。ここがプラスになるよと。で、t をマイナス無限大にしたら、ここは結局マイナス無限大に近づきますね。で、ここは0に近づくので、0とマイナス無限大を足すので、マイナス無限大になりますよと。ということで、0と、0以下、0より小さい場合と場合分けして考えましょうと。そうすると、こんな風になって、結局、どうなるかっていうと、x が0の時には0。だから、こう、t があって、マイナス無限大に近づけた時に0になっていくわけですね。x が0の時はこうなるよと。で、単調増加ですので、ずっと上がっていくよと。で、この時は、これが y を、これ、この t が0ですので、0以下で y を取ってあげれば OK ですね。y っていうのを、これ、この t 軸よりも下に取ってあげれば、常にこの実数 t に対して、これ以下と。y はこのグラフ ft 以下ですよということが言えますよね。ということで、y は0以下で取ってあげれば、これは成り立つよと。ということで、x が0の時は、この時は y を、0以下で取ってあげれば OK ということになりますよと。ただし、こっち、X が0より小さいときっていうのは、今度はマイナス無限大に飛ぶので、今度グラフはですね、こう、
ずっと下まで下がっていっちゃうわけですね。マイナス無限大から無限大までこう単調増加してますよということなんで、y をどこに取ったとしても、常にこう、この y 以下に、この ft っていうのがなっちゃうところがあるわけですね。ずっと下がっていくので、どこを y に取ったとしても、それ以下の部分が出てきちゃうよということで、すべての実数 t に対してこれが成立することはないわけです。ですので、こっちの場合っていうのは、今回は、これが成立することはないなと。ということで、あとはじゃあこの場合を考えていきましょう。この場合はどうなるかっていうと、今度は、グラフの形を考えると、下がって上がる。こういう形ですので、ここが一番下に来ますね。これより下に y っていうのを取ってあげれば OK だと。常に全ての実数 t に対して y 以上ですよということが言えますね。じゃあこの点ってどこかっていうと、この点ですね。t がログ x の時。t にログ x を代入すると、x マイナス x ログ x ですね。x マイナス x ログ x。この点以下に y を取ってあげれば OK。つまり y を x、まあ括弧でくくると1マイナスログ x。これ以下に取ってあげれば OK ということになりますよと。ということでまとめると、x が0の時には、y は0以下ですよと。そして、x が正の時には、y はこれ以下ですよと。の時にこれが成り立ってますよと。あとはこれを図示していきましょうと。じゃあ x が正の場合、これを図示していきましょうと。で、これなんですが、y イコール x 括弧1マイナスログ x ですね。で、今 x が0より大きい。この範囲で考えてますよと。このグラフを書いていきましょう。これは微分すると、これ1ですので、1マイナスログ x。足す、これの微分、これかける、これの微分ですので、マイナス x 分の1ですね。かけるので、マイナス1になりますね。で、これ1が消えて、結局マイナスログ x。マイナスログ x なんで、x が1の時に0になるよと。x が1より大きいと、1より大きいと、これはマイナスですね。ですので、プラスからマイナスになるよと。プラスからマイナスになるようなんで、グラフを書くと、0で、x が1の時に、1を代入した時に0になるから、1ですね。1、1の点を通って、プラスからマイナスになるよと。で、あとは、x を無限大に飛ばすと、これは、無限大ですね。マイナス無限大ですね。マイナス無限大に行くよと。で、x をプラスの方向から0に近づけたときに、x ログ x っていうのは今、これ0ですので、ここは0になって、x を0に近づけたとき0になりますね。ということで、こうなって、ここは0ですよと。で、こんなグラフになりますよということですね。で、これ以下の部分ですよと。y はこれ以下の部分ですよってことなんで、この部分になりますよと。で、あとは x が0の時には、y は0以下ということで、つまりこれ以下の部分。ということで、求める、この図示せよってことなんで、どこの部分かっていうと、この部分ということになりますね。で、境界は全部含みますよということになります。これで括弧1はおしまいです。で、続いて括弧には、この条件を満たす点 xy、この部分のうち、x が1以上かつ y が0以上を満たすもの全体の集合を s とする。この s ってどこかっていうと、x が1以上ですので、ここ以上。で、y が0以上ですね。この部分ですね。この部分の、をこの x 軸の周りに回転して、立体の体積を求めるということになります。ということは、まあ、どっか切り口でこう切った時の、ここの円になりますね。x 軸の周りに回転した時。ここが半径になりますよ。つまり y が半径。だから、π のインテグラルの y2 乗の dx で、x が1からここまでですね。ここの値っていくつかっていうと、この式で、y が0の時ですので、x が1と e ですね。x が e の時に 1-1 で0になるので、1から e までということになります。で、あとこれを計算していきましょうと。そうすると、π、で、1から e までの y2 乗。y っていうのは今これですので、これの2乗。括弧1マイナスログ x の2乗の dx と。こういうことになります。で、これ展開していくと、x2 乗、マイナス 2x2 乗ログ x の、
プラスの x2 乗のログ x の2乗ですね。これを計算すればおしまいということになります。まあ、まずはこの部分は、これはいいですね。3分の x3 乗で1からいいですので、3分の e の3乗マイナス1と。ここは3分の e の3乗マイナス1というふうになりますよと。あと次、こことここを求めていきましょうと。では、ここの部分を積分していくと、インテグラルの1から e までの x2 乗ログ x ですね。これは部分積分ですね。これを積分したのが3分の x の3乗。で、こっちはそのまま。で、マイナスインテグラルの3分の x 3乗かけるログ x の微分ですね。x 分の1になるよと。で、これは x が1個消えて、x 2乗になるよと。で、これもう一回、積分しましょう。そうすると9分の x 3乗ですね。で、つまりこれはどうなるかっていうと、3分の x 3乗マイナス、3分の x 3乗ログ x マイナス9分の x 3乗と。これを1から e まで積分したものということになりますね。これ代入すると、3分の e の3乗、ログ e は1ですので、マイナス9分の e の3乗、マイナス1入れると0ですので、プラスですね。プラスの9分の1と、こうなりますよと。ということで、ここ計算すると、9分の 2e の3乗ですね。これは9分の 2e の3乗プラスの1と、こうなります。これが今ここの部分ですね。で、続いて、あとここの部分を計算していきましょうと。で、今度は、インテグラルの1から e までの、x2 乗ログ x の2乗ですね。dx と。これまた部分積分すると、3分の x3 乗のログ x の2乗。マイナスインテグラルの3分の x の3乗かける、これの微分ですので、2が前に出てログ x。で、中身の微分ですので、x 分の1。こうなりますよと。で、x が1個消えて、ここは2になりますよと。で、3分の2を前に出すと、これは結局、これの積分ですね。これの積分。これはさっきやりましたね。これ。これの積分と一緒ですので、この値になるよと。つまり、マイナス3分の2かける9分の 2e の3乗プラス1ですよと。で、あとこっちを計算しましょう。こっちは 1e。これ代入すると、e 入れると1ですので、3分の e の3乗。で、1入れると、ここは0ですので、こうなりますよと。で、これ計算すると、どうなるかっていうと、27分の 5e の3乗マイナス2と。こういうふうになります。つまり、ここの部分っていうのは、27分の 5e の3乗マイナス2ですよと。ということで全部揃ったので、あとはこれを計算していくと答えが出ますよと。で、これ計算すると、27分の 2e の3乗マイナス 17π と、こんな風になって、これが過去2の答えということになります。以上です。ありがとうございました。